星持ち彗星、田所あずさ、平行線スクランブル。皆さんこんばんは、星町彗星です。皆さんこんばんは、田所あずさです。この番組は交わらない平行線の世界にいる VTuber である私星町彗星と声優田所あずさの2人がラジオを通じて声優と VTuber の垣根を越えて次元を越えていく番組です。制服59回目です。イエーイイエーイ。次で60回目ね、うん、だいぶ月日を重ねてきました。そうだね、あっという間でね。この前ご飯がありましたから記念でね。そうですね、うん、また次ね、いつそういうご褒美が来てもいいように、うん、今のうちに食べたいものだけ言っておくかとそれいいね。っていうか、うん、そのご褒美が、ご褒美だ、うん、なぜ全て食物なのか。あ、確かにそうですよね。盲点だった。盲点なんでだ何がいい。でも食べ物なら焼肉がいい。あ、ここで焼きながらね、ジュージュージュー、ここでやばいいね焼肉臭くなる。ザブトン、ザブトン、ザブトン、ザブトン好きなの。ザブトン好き。あの希少部位ね、希少部位。姉ちゃん、カルビカルビ、あ、牛タン牛タン、あ、か、牛タン牛タン、牛タン牛タン。カルビ若くない。カルビはでもハーフよ、ハーフ、うん、ハーフしか食べない。私も1枚でいいかなわかる、本当にそれくらい、3枚とか、ね、本当に、うん、たくさんは無理。やっぱタンとかがいくらでもいけるよね、うん、やっぱタンだな、うん、あ、タンだ、タン、タン、ネギ塩タン。ネギはいらない。え、レモン塩タン。ネギ嫌い。ネギはいらないいくらあってもいい。ハラミいいですよね。ハラミいいな。ハラミ最高。あと いちぼ、うん、ホルモン。あ、ホルモン、マルチョウがいいな。あ、私も、うん、マルチョウ。あと千枚がいいな。わ、渋い渋い渋い。千枚食べたい。ギアラも食べたい。え、渋ギアラって何でしたっけ。イチョウ。そう、なんかイチョウ、あの牛の。渋いね。ホルモン好きなんだね。ホルモン好き。意外ね。なんかあのね、好き嫌い多いんだけど、うん、人が嫌いそうな食べ物は食べれる。あ、へえ。納豆とか。あ、納豆私も好き。あ、美味しいよね。私が嫌いなのは、うん、パクチー。あ、ダメです。なんだ。はい。早速始めていきましょう。星町彗星、田所あずさ、平行線スクランブル。今夜も平行線からスタートします。星町彗星、田所あずさ、平行線。改めまして星町彗星です。田所あずさです。うん、あのね、話しきれなかったことあればっていうね、うん、コーナーなんだけどコーナー、毎回ここにさ、ちゃんこさんのトピックがさあるね。そう、載ってるんだけど、うん、コロちゃんのトピックないの。なんか、え、いや、急になんか雑談デッキ。いやいや、デッキですかないの。最近ジメジメしてるダメだそうね、おジメジメ、まあまあね、うん、でもさ、ジメジメしてた方がさ、なんか喉的には良くない。そうだね、うん、そう、なんか最近加湿器炊くのやめましたもんね。もうさすがにね。そうなんか加湿器を炊きすぎて、うん、カーテンにカビができるじゃん、うん、はいはいはい、できる。そうだからもうやめた、うん、やめた。それよりも喉の方が大事だと思って、うん、結露とかね、気にしてなかったけど。あれでもさ、うん、めっちゃ湿ってれば湿ってるほど喉にいいの。わかんないわかんない勝手にそうだと思ってました。違うの。でもそうだよね多分。あ、そうなの。乾燥よりはいいよね。まあそうだよね。なんかさ、うん、あのライブ去年の10月ぐらいにやった時に、うん、控え室であの初めて見たの。なんか、うん、超強力パワフルな加湿器を、うん、どういうこと。なんかもうなんかね、こんななってて何それ。こんななってて、ゾウの鼻みたいな。そう、ゾウの鼻みたいになってて、そっからもうブワーって蒸気がすんごいもう見えるくらい出てて、でもその周囲がもう水浸しになって
ダメじゃん。そうなってて、うん、でもその周りにいるとなんか喉がいい感じがした。やっぱ効くんだね。効くかもね。やっぱね、その代わりにびしょびしょだけど、うん、びしょびしょでその近くに服を置いちゃってたから、うん、そう、そのまま衣装に着替えてびしょびしょになってた。帰った。いやそうなんだよね、なんかさ、うん、喉だけにいいよねあれ。そ、喉だけね。髪とかにもさ、なんかさ、よくじゃあべちゃってなる、ね、べちゃってなるしさ、うん、もう暑いしさ、うん、夏場はもう無理だよね、加湿器とかも。そうね、うん、やってられない。どっちかっていうと除湿器の方だもんね。そうだね、うん、今の時期とか、うん、布団にも悪いしね。布団ね、確かにね。布団にも悪い。カビるね。カビるよ。え、カビ行ったことある？え、それこそ、うん、そのかまだ引っ越したばっかりだったんだけど、うん、だからカーテンも一新して、うん、でも冬場にやっぱりその乾燥が怖すぎて、うん、加湿器焚いて寝てたの、うん、そしたらちょっとこうカーテンがかびちゃってて、はいはい、内側 の、 あのレースのやつが、うんうんうん、もうショックで、だって2ヶ月くらいしか多分経ってないぐらいのね、うん、使ってから、うん、もうショックでショックで、でそれを洗濯してみたんだけどやっぱ落ちないし、うん、落ちないんだ。そう、なんかこう自分で多分重曹とかにつけるったりしたら落ちるらしいんだけど、なんかこう浴槽をそれで使うのが嫌で、そんなでっかいバケツなんてないじゃん、はい、だからもうどうしようと思って今落ち込んでるの。あ、今？あ、今今だろあれ。今の話なんだ。今の話、クリーニングに出しに行くのかみたいなね。自分でやるのとクリーニング屋さんに持ってくのってどっちがいいんだろうね。なんかさ、重曹とかもさ本当に効くのかなって思っちゃうよね。でもクリーニングじゃない？やっぱそうかな、うん、だって コートとかクリーニング出してるでしょ。うん、じゃあクリーニングだよ。あ、それと一緒にみたいな。まだね、そうそう、まだ寒いことがあるからコートも出してないんだけど、うん、確かにそれと一緒に出しに行ったら楽か。楽だよ、だって自分で。でもさ、自分でやろうとするのがまずすごいわ。やんないもん私。あ、うん、まあなんかやるのもめんどくさいんだけど、うん、そのためにクリーニング屋さんに行くのもめんどくさい。え、でも重曹準備する方がめんどくさくない？あ、家にあるのよ。え、あるんだ。そう。あ、そうなんだ。なんかいろんなところの掃除に重曹は、はいはい、油とかね。そうそう、使えるからなんか家にあるんだけど。あ、あるしなって思う。いやでもな、でもお風呂がお風呂で重曹するのやだなみたいな、ね、高圧洗浄機。あのよく通販みたいな、ね、あるあるあるやつ。あれ効くんですかね、本当に。効くんかな。確かに。買うだけ買ってみたら。マジ？あれ高くないですか？うん、いやでもでも3万円のところ1万円だからね。いやいや、本当は1万円なんだろ。知ってるぞ。思うよね。お、やっぱどこ掃除してるんだそれ。壁。いやそもそもそれをやるところがないですよ。それお風呂、結局お風呂じゃん。いいんじゃないですか、やってみたら。え、ね、スイちゃんトピックは？スイちゃんトピック、あー何かな、スイちゃんトピックな。いや、あのさ、うん、配信夜までやってるじゃない、うんうん、で最近あのお姉ちゃんがいないの家に。で今までは、うん、配信終わってから深夜になっても、うん、お姉ちゃんが作ったご飯ができていると。でそれで、うん、こうお腹満たして寝るという生活ができてたんだけど、うん、最近ちょっと席を外してらっしゃるから、深夜まで配信やってると、うん、ウーバーが頼めないし、はあ、家に食材もないどうしようかなと思って、うん、そのまんま朝まで起きて朝マック頼んだの、うんうん、すごい生活だね。朝マック頼めるのね、7時からなんだけど、うん、早っ、うん、こんなすぐ頼めんだ。でも朝マック美味しいねっていう話。なんか朝マックの話よりも気になることがいっぱいありすぎる。朝マック何が好き？ハッシュドポテト。わかる。やっぱハッシュドポテトだよね。なんで自分で作ったりしないの？いやでも、うん、自分で作ろうと思って米まで炊いて朝マック頼んだの。なんで？なんかもうね、朝まで起きてると全ての気力がそがれてしまって。まあね、まあね、うん、でもよく炊いたね。そ、炊いたらもういけるじゃん、ね、そう炊いたから納豆かけりゃいいじゃん。確かにね。でも納豆なかったの家に。あー、そう、まあ、買いに行くのはめんどくさいしね。そう、カップ麺、カップ麺なかったの。いやそれがカップ麺は
朝食ったからその日そういうところはあるんだ。そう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 、朝マック行くような人だけど気にする。オールして朝マック行くような人だけど、そう2食はダメだね。そうそう2食意味不明、カップラーメンはダメちゃんとしてるからそれよりも気をつけるとかあるだろなんかあのさ、あのだいたい起きて、うん、マック頼んだり、うん、もし頼んだりすることが多いの、うん、なんかパン系ってさ入りやすいから、で入りやすいってなんだろう、なんか体にね、なんとなく起き抜けってさなんか食欲なくない？ないけどさ結構重くない？ハンバーガーなんかなぜか入るの、うん、で、うん、なんかご飯でも今日ご飯食べてないしなってなって、うん、必ず食べてない時は一食は食べようっていう風にしている。なぜか一食はご飯にしようって、お米ってこと？そうお米ってこと、うん、あなるほどね。そうあ一応気にしてるんだ。一応気にしてる、うん、ご飯と何食べるの？作るの？それはそうだいたい目玉焼きとウインナー、すごい。その朝マークの日も本当は目玉焼きとウインナーにする予定だったんだけど、うん、冷蔵庫に1個卵が入っちゃう、うん、で、あの卵ってさ、うん、タックに賞味期限書いてあるじゃん、うん、そうか、そう確かにタックが捨てられてたの、うん、結構卵に印字してあったりもするけど、そうあるんだけど、うん、なかったのどこにも。あそんなやつはそう、うん、これいつのだと思って、うん、お姉ちゃんに電話して、うん、冷蔵庫の卵いつの、いやそんな前じゃないと思うけどまあ大丈夫なんじゃない、なんか怖くなってやめた大丈夫かな、ね、結構なんか聞いてる限りお姉ちゃん料理してそうだし、うん、平気そうなね、うん、感じしますよね。大丈夫だったんかな。大丈夫だったんじゃないなんかね、うん、不安になっちゃって、あのすごい、いやあれお姉ちゃんいてよかったね目玉焼きでもセーフかなまあ確かに不安だったらあんま半熟とかにしない方がいいのかな。でも半熟が良くない？目玉焼き、わかるわかるわかるそうだよね、うん、半熟が好き？半熟が好きだけど私目玉焼きよりも卵焼きの方がいい、うん、あんまそこまで目玉焼きテンション上がんない。うそ、うん、え何かける派？目玉焼き、目玉焼き塩コショウと醤油。お一緒だ、一緒、やった、一緒だ、はい、うわ塩コショウと醤油だよねはいはい、じゃあということでお便りを読みたいと思います。飛んじゃうからすぐコーナーがまずいまずい、今日はやらなきゃ、今日はやらなきゃ。ラジオネームデバイスさんからのお便りです。はい、あスイちゃんコロちゃんこんばんは。こんばんは。先日スイちゃんの配信で青髪は負けヒロイン説に対して反対しまくっていましたがコロちゃんはこの説に対してどう思いますか？あコロちゃんの演じていたキャラでアイカツのキリア葵や週末何してますか、忙しいですか、救ってもらっていいですかのクトリ等の青髪キャラがいるのでやはりスイちゃんと同じく反対派ですか？それと個人的にこの髪色のキャラ好きになる率高いかもとかあったりしますか？いや青髪好きですよ。いいよね。いい。どう思いますか？負け、いや正直、うん、その負けって表現は好きじゃないけど、うん、こう困難に会いがちは思わないに、は思わないまあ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 。葵ちゃんも、はい、いや悩みがちで、はい、なんか私はこうなんか人を支える側なんだみたいな、はいはいはい、に自分をこう思っちゃうというか、私はその、はい、こう一番上に立つっていう感じじゃなくて、うん、こう支える側の人間なんだみたいな、うん、こう思っちゃったりね、うん、そんなことないのに、うん、ちょっとこうそっちに、はいはいはい、こうまあ横に避けちゃうみたいな、避けがちだし、うん、でもクトリはメインヒロインなんだけど、うん、まあ、最後悲しいことがね、自己犠牲みたいな、あれ青髪、まあ、青じゃないけど青黒っぽいっていう、もがみちゃんも、まあ、コンみたいなね、そうもがみしずかちゃんも、うん、まあ、結構まあ悩みがち、はいはいはい、すぐ困難にぶつかりがち、うん、真面目だしね、そうあもうクール真面目な子髪じゃない青髪って、まあ確かに悩みがち、ほんと、はいはい、すっごい悩んでるみんな、うん、なんか配信で、うん、なんかスイちゃんが髪青いから、うん、青髪負けヒロインだよねみたいなことをめっちゃあの言ってて、うん、ちなみに負けヒロインの青髪誰って言ったら、うん、リゼロわかる？うんわかる。リゼロの、まあ、レムちゃんとか、あわかる
るタイトルだけ。あ、そうキャラがわからない、うん、レムちゃんっていう子がいて、うん、青髪で、うん、でも負けてないしみたいなっていう話をした。確かに負けてないよね。有名だよねレムちゃんがすごく。あとは主人公に選ばれないね。あ、そうなるほどね。いや、まあでも最上静香俺たちが選んでるから。そうだよ、全員主人公だからね。そうだよ、ミリオンライブはそれぞれが主人公だから。そうだよ、だからスイちゃんはいや別に負けてないし、うん、っていう。確かに。あ、クトリも選ばれてるよ、メインヒロインだしね。じゃあ負けてない。負けてないよ、うん、青髪負けヒロイン説立証ならず。まあね、なんかピンクが多かったりはするよね、うん、まあね、主人公はピンクが多いよ ね、 とかね、はい、赤とかね。あ、終わったらしいです。はい、というわけでたくさんのお便りありがとうございました。引き続き私たちへのメッセージをお待ちしております。星持ち彗星、田所あずさ、平行線スクランブル。スクランブルプラン。まだまだ平行線をたどっている私たち、そこでもっと仲が深まるような企画を行って親睦を深めようというコーナーです。リスナーの皆さんからは私たちの親睦が深まりそうな企画案やゲーム案などを募集しています。はい、前回は食材だけで料理を当てるクイズをやりました。はい、これは結構いけましたね。いけました、得意でした。はい、ではリスナーさんのメールを紹介しましょう。ラジオネーム大輔さんからいただきました。スイちゃん、コラーズさん、どこせい、どこせい。私の職場では新人教育の方針としていいところを3つ、悪いところを1つ指摘するという指導方法があります。褒めて伸ばして改善点も指摘するいいバランスだと私は思っています。ということで今回はお二人にもお互いのいいところを3つ、悪いところを1つ指摘し合ってみてほしいです。お互いのことをよく知れると思います。なるほど。ということで今日は改めてお互いのいいところ悪いところを事前にスケッチブックにそれぞれ書いておりますので、そちらを発表したいと思います。はい、つまりさ、これは新人教育ではっていうことだよね、うん、ってことは上司っぽくやればいいってこと。田所君、君はねつってやだ。じゃあやっていきましょうか。まず、はい、どっちからいきますか。え、じゃあコロアズから、コロアズからちゃんのいいところを発表します。やったー。まず1個目、うん、話し上手、うん、2個目、うん、歌がうまい、うん、3番目、うん、あっけらかんとしてるところ。どういうこと？いいとこなのか。いや、ちょっとね、なんかあっけらかんとした性格ってよく言うじゃないですか、うん、なんかこうあんまり気にしないみたいな、はいはいはい、あんまりこう気にしてないところが、うん、接しやすいなみたいなことね。でもあっけらかんってちょっと、うん、あれ本当にこれ合ってたっけと思って、あ、そういうことか。さっき調べたら、はい、なんかこうなんだっけ、なんかボケっとしてるとかそう、さっきさ、なんか書き終わってからさ、うん、見てはないんだけど内容、うん、なんかない、なんかちょっと言葉の意味間違えちゃったけどいいやみたいなコロちゃんがでもあっけらかんとした性格っていうなんかサジェストも出てきたから、うん、まあ使われてはいるけど、なんかあんまりいい意味じゃないあれいいところですよね、これ発表するの。でもそこがわわわ、ね、一般的にはじゃ悪いって言われるかもしれないけど、うん、そこにこう救われてる人もいるよって話ですよ、ね。まあ、短所も長所ってことですよね。そうあんまりね、こう真剣すぎないところがなんかこうカラッとしたところがね、はいはい、いいなっていうところですね。はい、いいですね。あ、先にお互いのいいところ、はい、じゃあスイちゃん楽しみだな、はい、じゃあね、田所くん、君はね君はまずね、これだね。あ、嬉しい。あ、歌がうまいね、君ね、うん、すごい僕いいと思ったんだよね本当に上司としてやってる、うん、最近僕聞いてるんだよ、なんだっけね、ビジュアルヴァンパイア。あ、嬉しい、ね、僕聞いてるんだよね。しかも渋いとこ聞いてくれてる。そう、すごい曲だね君。あとね、君ね、歌がうまいのと、あと演技がうまいんだ君は。嬉しい、嬉しい。そう、もう何でもね、こうなんか自然体なんだよね。嬉しい、しびれる。そう、あとね、君はね、青い。ちょっと待ってね、なんかね、青い、何かを消してから青いって書いてある、うん、間違えたんだ、感じよ
青間違えんな、いや青い、あの違う、君のケツが青いとかそういうことじゃなくてあのそういうことですか、イメージカラー青いとこがいいね、僕も青色好きなんだよ、田所君、青好きだよね、そうだからここはね、うん、いいとこだね、共通点だな、青いって青いって褒め言葉じゃないのどういうことだよ、いやいいね田所君嬉しい、いやでもスイちゃん先輩はちゃんと見てくれてますね私のことを、そうですよ見ているよ君のことを、嬉しい、はい、ということで、はい、ここからが問題ですよ、続いて、はい、まずは私からですかね、はい、スイちゃんの悪いところです、何ですか、君はいいところもあるけどここを直してください、嫌いな食べ物が多いさっきも、はい、無理です、ちょうど喋ってたちょうど喋ってたけど、うん、そうネギなんて最高じゃん、いやまあ物による味噌汁のネギなら OK、あでも OK ってレベルなの、あそうそうそう、えめだってさそれこそスイちゃんの好きな納豆にネギ入れたらめちゃくちゃ美味しいですよね、はい、あー大丈夫ですでからしで大丈夫です、わかんないんだよなスイちゃんの嫌いなものがこう、うん、今日なんかあんまりこう、うん、分かりにくい、なんか、うん、あのスイちゃんも多分組み合わせによって食べれるみたいのはある、へ、うん、それこそネギ塩タンに、うん、食べれるの多分これは全然食べれるんだけど別にいらないってなっちゃう、そう、ただ味噌汁のネギはなんか、うん、あいい感じって思うから、そうだから組み合わせによっているいらないがね出てくる、ネギなんてあればあるほど、うん、こう引き立てますよね一緒に食べてるものを、それはどうかな不思議なんだよな、でもここはね上司としてやっぱ言っときたいとこかな、いやー、うん、ありがとうございます先輩をちょっと教えてくださって、はい、じゃあ次、はい、スイちゃん、コロちゃんの悪いところです、コロちゃんの悪いところは田所くん君はね、はい、陰の空気が漂ってるんだよそれは、はい、はい、どうぞちょっと上司上司、はい、上司何ですか、はい、それ青いと一緒じゃないですか違います、いいところに書いてありました、違います違います、青いのはイメージカラーが多くていいねっていうことで、どういうことよ、いや陰の空気が漂ってるんだよ、そういう人生だから陰の人生なのかい君は、それが青いってことじゃないですか、それは違う、それはイメージカラーが青いということとは関係ない、青っていいんだと思う、あでも青は別にいいんじゃないよ、嘘、うん、そう青空とかね、もうカラッとしてる、海なんて真っ黒に見える時あるけど君は陰の空気が漂ってるダメですか、君はもう何でも陰に捉えるんだから、うん、あそれはあるね、海なんかね、うん、あの海は本当何の色もないんですよ、あそうだね、しかし青空が映っているから青く見えるということですよ、そうか、だからその暗闇が映るから黒くもなるんだ、そうですよ、なるほどね君ねなるほどね、ということね、まあそのエレベーターで一緒になった時も陰の空気がちょっと漂っていたしいやそうだとこの先の不安がさ、うん、ほら綺麗な海、それは綺麗ですよねそれはすごいよ、綺麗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 、海はでも好きですね、本当ですか、うん、綺麗、海は黒いのと青いのどっちが好きですか、そりゃ青、悩んでるでも黒も好きだな、黒い服ばっかり着てるしね確かにね、うん、今日も黒い服でした、今日も黒ですね、うんうん、はい、はい、終了終了はい、よくわかりましたね、うん、お互いのことをよく知りました、知りましたっていうか知ってくれてたっていうかね、うん、知ってたね、さすが60回ぐらいの付き合いになります、そうですはい、ということでこんな感じでリスナーの皆さんからも私たちの親睦が深まりそうな企画をお待ちしております、以上スクランブルプランのコーナーでした、星町水星田所あずさ平行線スクランブル、お送りしてきました星町水星田所あずさ平行線スクランブル、今回の平行線が交わったかわからぬままエンディングの時間です、番組ではリスナーの皆さんから私たちへのメッセージをお待ちしております、宛先はおはがきの場合郵便番号 105-8000 に文化放送超 A&G プラス星町水星田所あずさ平行線スクランブルまで、
メールの場合はすべて小文字でついころアットマーク joqr.net、 ついころアットマーク joqr.net、 ついころの綴りは suikoro です。公式ツイッターもありますのでそちらもチェックしてください。また本日から1週間後に今回のアーカイブが文化放送 V&R チャンネルにアップされますのでぜひチェックしてください。ということで、はい、本日の放送いかがでしたでしょうか。どういうこと、上司ってこと。そうです、もう終わりです。上司は どうでしたか。田所くん、私も上司だ。私のが上司だ。上司かける上司追加矛盾。星町くん、なんだ星町くん、なんだい。ネギを食べなさい。ネギ、あなた健康に気をつけなさい。ネギ塩のネギ、ネギ塩タンのネギはいらない。私さ、ちょっとさ、いい、ちょっと気になってる、あのね、もう物申したいことがあるんだけど、この世の中の焼肉屋さんに物申したい、うん、塩って頼んだ時に塩だれで出してくるの。そうなんだ。タレやん。、ね、それタレやん。確かに塩コショウで頼むわ。塩だれは嫌なんだ。そう、塩コショウがいい。確かに、ね、頼んだことないけど。そうなんだ。そう、大体、うん、まあでも塩コショウのとこもあるけど、うん、大体のとこは塩だれ。そう、タレやん。確かに、ね、それはタレだね。許せません。それはわかる。牛タンは塩コショウにレモンが一番美味しい。え、塩コショウにレモン。うん、おしゃれ。一番うまいよ。ちょっとやってみたいな。やってください、やってください。何も先輩。はい、そしてここでお知らせです。5月29日日曜日に開催されますスイングシングファーストイベント、フォワットはワンダフルミュージックワールドに出演させていただきます。トークと生バンドによるライブイベントで、スイングシング公式 YouTube チャンネルにて無料配信予定ですのでぜひチェックしてください。ついついちゃん。はい、星町からです。ファミリーマートさんとホロライブのコラボ企画、ホロマートが帰ってきました。今回のキャンペーンは週ごとに違うデザインの特典がついてきます。ここでしか聞けない AR 限定ボイスを収録しておりますので皆さんぜひチェックしてみてください。第1弾は5月17日火曜日からスタートし、私が登場する特典は3週目の31日からとなります。詳しくはホロマート特設ページや私のツイッターをご覧ください。それでは今回はこの辺でお別れとなります。お相手は星町水星と田所あずさでした。バイバーイ。